128漢方処方分析、今回は74番の超異常気筒の話をします。一行解説、右の上にありますけども、大腰肝臓糖プラス某所で頑固な便秘に効果ありとあります。抗生所薬は3つね、大腰肝臓と某所です。当然これは大腰と某所があるんで上気筒類に入り、ある意味上気筒類しか15分類では該当しません。簡易版では0点ですけども、精密版では大腰某所各1点となりますから、2プラスになりますね。まあ、実証向きと分かるんですね。で、大腰がありますから、まあちょっと冷やすってなイメージがつきやすいかと思います。上気筒類はみんな陽明病です。大腰と某所があればね、舌は黄色で脈は、深くてね、深く押し込んでくれて結構大きいね、でちょっと力がある実っていうような脈になります。はい、右に行って保険病名、便秘しかありませんね。だから便秘がある人には他の症状があっても、まあ、使えるわけね。便秘って書いて、でこんな症状にもってことで嘔吐とか慢性胃腸炎にも使うことがあります。ルールからイメージできる典型的患者像は、超異常気筒74番は3つの抗生食からなる漢方薬である。分類チャートからは大腰と某所があるので上気筒類となる。漢方薬の方向性を示す生薬は含まれていない。また虚実のルールは、大腰と某所が精密版で該当するので2点となる。簡易版では0点です。がっちりタイプのイメージが典型的所見である。寒熱のルールは、ファーストステップに該当する生薬はなくね。ファーストステップは、温めるのが環境物質、冷やすのが石膏オーレ。セカンドステップで大腰があるので、オートマチックにね、やや冷やす漢方と分かる。腹部所見ではがっちりタイプの中で、かつ便秘傾向がある。6病位は上気筒類なので陽明病となり、舌は黄色、脈は深く触れて太いね、状態が典型的である。まあ典型的なのは典型的だから、試験とか何かでこうだって言えばいいし、頭の中で典型的を知っておいて、あ、典型的と似てる、典型的とは違うってやって勉強していけばいいかと思っています。ワンポイントアドバイス読みます。上気筒は大腰と某所を含むので、超異常気筒74のほかは、大腰ボタンピ筒33、大上気筒133、通道酸105、当確上気筒61、防風通商酸62が該当する。大腰肝臓糖84に某所を加えたものが超異常気筒74である。なんと超異常気筒も小肝論1800年前の本に書いてあります。編纂者は超中継も覚えましたね。さあ、浅田総白は仏語薬師総眼区別で何と言ってるか。超異常気筒は上気筒の中では穏やかな処方である。消化器に作用し、消化機能を元気にする。大上気筒や小上気筒のように腹満や乾いた便を目標とはしない。ただ熱が胃にあるものを治す。小肝以外の質病、これ雑病と言います。使用するのもこの意味であると。僕のイメージは、上気筒類はまず便秘は、大腰が入っている順調筒とか真死人丸でいきます。ただそれは出るんだけどすっきりしないって人がいるんですね。そういう場合には上気筒、大上気筒、超異常気筒、当確上気筒を選んで本人に飲んでもらっています。でついでに大腰剤でお腹が痛くなる場合、真死人丸とか順調筒とかで、これは結構サイコ剤で楽になるんで、子供は小細胞と、大人は上小酸なんかで便通がつきます。また大人は大腱中等でね、便通がつく人もいます。まあ、超異常気筒、大腰肝臓糖足す某所ですから、大腰肝臓糖とか大腰剤で、すっきりしない場合にはぜひ使ってください。はい、128処方分析、今回は74番の超異常気筒でした。以上です。